アロハー。アロハー。皆さんこんばんは。お元気ですか？けいこです。今日も、配信スタートです。YouTube ライブ。4月の YouTube ライブ、皆さんお越しくださいましてありがとうございます。みんな集まれ、8時だぞ。8時だよ。早速、さあ皆さんありがとうございます。お集まりいただきまして、ちょっとずつ少しずつ増えてくるかな。はい、皆さんご挨拶ありがとうございます。チャットの方に続々と皆さん入ってきてくださっております。はい、小沢さん、アロハー、ありがとうございます。嬉しい。和子さん、いつもありがとうございます。そして、大川さんも、こんばんは。楽しみにしてました。こちらこそよろしくお願いします。タイヤやすやさんもいつもありがとうございます。アロハー。はい、ミッキーさん。アロハー。やすこさん。いつもありがとうございます。楽しみにしてました。だって嬉しいな。ピンクがとてもお似合いです。ありがとうございます。今日はですね、やっぱりなんか春ですから、ちょっとね、桜もね、関東の方は、神奈川の方はですね、だいぶもう桜は散ってしまいましたけれども、皆さん桜楽しまれましたでしょうか？お花見しましたか？皆さんの桜情報、ぜひお待ちしています。まだ咲いてないという地域の方もいらっしゃるかもしれませんが、はい。美香子さん、ありがとうございます。アロハ、嬉しいです。はい、ちなさん、こんばんは。嬉しい。白井さんも、はい、静岡、ありがとうございます。レイレイさんも、いつもありがとうございます。嬉しいな、嬉しいな。ご挨拶タイムでございます。皆さん、3月、そしてこの4月はね、いかがお過ごしでしょうか？私はですね、3月はなんだか、バタバタねしていたんですけれども、なんといってもオンラインレッスンがですね、今年のオンラインレッスンが、3月からスタートしました。その準備とかね、いろいろなことでバタバタしてたわけなんですけれども、順調に第1回目無事に開催することができました。体験レッスンの方もねやったんですよ。今回初めての試みで、レッスンの前に、結構どんな感じで進めるのかなって不安な方とかね、オンラインってどんな感じなんだろうとか、ウクレレね持ったこともないんだけどとかね、そういう方も結構いらっしゃったので、この機会にちょっとどんな感じか体験してみてはと思いましてそしてそのオンラインレッスンの前に1回ね、1週間前に無料のなんと体験レッスンを開催したんですけれども、本当に全国からねお集まりいただいて、なんと60名の方が体験レッスンに来てくださったんですけども、本当ね嬉しかったです。そこでねいろいろ感想もいただいて、そして次の週からはレッスンオンラインスタートしております。今からでもねもちろんウェルカムなんですけれども、はい。ともさん、こんばんは。ありがとうございます。うん。はい。美香子さん、日本最大夜桜の上越、高田城公園、上司公園、先週は満開、今は八重桜満開です。そっか、いいな。夜桜見たいな。夜桜はね帰り道に見るぐらいだったかな。うん、そうそう、桜といえばね、私「プア桜」っていう曲も書いたんですけど、その「プア桜」は2015年に書いてね、発売したアルバムの中に入っている曲なんですけど、毎年ね結構皆さんがその曲を踊ったりしてくださっていて、今年も結構ね「踊りました」って言ってご報告いただいて、動画を送ってくださったり、明田先生ね、明田雅子先生がフラのワークショップをしてくださって、いろんな払うの先生がそれを習って、皆さん生徒さんにシェアしてくださって踊ったっていうね素敵な動画もね、サプライズプレゼントじゃないですけどサプライズで送ってきてくださって、ものすごい感動しております。すごい嬉しいです。はい。
白井さん、オンラインレッスンではいつも、夫婦でお世話になります。はい、ご夫婦でありがとうございます。いつも仲良くお二人並んでるのがね、ちょっと癒されておりますよ、私も。そうそう、そんな感じでね、ご家族ともね、受けていただいても楽しいですのでね。はい。マミさん、プア桜は好きな歌です。だって嬉しい。ありがとうございます。もう毎年ね、もう桜の季節に歌っていただいたり、そして桜の季節じゃなくても、日本のね、心という気持ちで書いた曲なのでね、いつでも年中歌ってくださいね。踊ってくださいね。はい、ウクレレサミーさん、おー、ありがとうございます。北海道ですよね。こんばんは。十勝の桜は来週開花予想です。これからですね。楽しみですね。皆さんありがとうございます。では、今日のね、ライブの方に徐々に入っていきたいと思うんですけれども、テーマ、今回は今年だって今回は鳥マヌね、鳥のモーションなんかね、こんな感じでね、マヌにしてみました。春になってお散歩したりね、桜を見にちょっと歩いたりした時にね、花々の色もすごい綺麗でカラフルな世界になってきて、心もウキウキあったかくなってウキウキしてきて、そしてまたさらに盛り上げてくれるのが鳥のね、鳴き声、ウグイスの声が聞こえたりとか、なんであんなにね鳥の声って美しいんでしょうって思うんですけれども、めちゃくちゃね癒されますよね。でそんな鳥の歌、ハワイにもたくさん登場します。そんな、鳥が出てくるね曲を中心に、歌っていこうかなと今日は思っております。タイヤやすやさん、プア桜よくケーズラジオで流れてます。そうだ。そうそう、ハワイのねラジオ番組なんですけれども、毎年ね多分かけてくださっているんですよね。すごく嬉しい。ハワイでも流れてるかなと思うとめちゃくちゃ嬉しいです。そっかそっか、嬉しいですね。いや、テンション上がってきたぞ。ということで、じゃあ、前回のライブはなんか思ったよりもすごいトークが長すぎて曲数1曲減らしたつもりなのに、なんかいつもよりもすごい長くやっちゃったので、ちょっとサクサク歌っていこうかなと思います。では、まず1曲目はちょっと明るめに、お届けします。コアエという鳥の名前、コアエ、歌ってみたいと思います。ありがとうございます。1曲目はちょっと軽快にお届けしました。コアエという曲ですね。コアエはね、ハワイ固有の海鳥
です。はい、尾がね白いのはコアエケア、そして赤いのがコアエウラというね種類があるそうです。空を舞う姿や海面にこうピュッとね突っ込んでお魚を取ったりね、そんな姿とか、そしてそのコアエの羽というのは、美しい羽はこう王族の印のカヒリっていうのがありますよね。こう棒がバーッとこう高くなって何ですか、分かりますかね知ってる人は分かると思うんですけども、そのねカヒリがあるところの下に王様がいたりするっていう印ですよね。その羽にも、そのカヒリの羽にも使われた、その美しい姿にこう見とれてしまう、素敵ねって言ってるようなね、そんな曲でした。ありがとうございます。いっぱい拍手があったありがとうございます。素敵です。だって嬉しい、ありがとうございます。皆さんよかったらね、初めてご覧になっている方もいらっしゃるかと思うんですけれども、チャットがありますので、そのチャットになんか感想とかこういいねとかねそういうのをいただけると演奏が良くなるという噂がありますのでぜひぜひ皆さんお待ちしております。じゃんじゃんご遠慮なくね、なんか書いていただけたら嬉しいです。では、続いて鳥たちのさえずりみたいですね、だってありがとうございます。じゃあね、このテーマを思いついてだいたい真っ先に思い浮かぶ歌といえばっていうね、皆さん何ですかね。マヌの歌なんか知ってますかね。マヌっていうワードが出てくる場合もあるし、その鳥の名前が直接歌の中に出てくる場合もありますよね。なんか表現の中に出てくる場合もありますよね。で一番最初に私はね思い浮かんだのはやっぱりねこの曲ですね。マヌがやっぱり入ってる曲なんですけど、カマヌとマヌオーオー。マヌオーオーは本当に私にとってもすごい思い出深い曲で、初めてレコーディングしたハワイアンソングなのかな。今でもね結構聴いてくださってる方いるんですけど、 YouTube とかにも上げているので、すごい思い出深い曲なんですけども、大事な曲なんですけども、カマヌとマヌオーオーのねメドレーをね、ナパラパライのねバージョンでよく皆さんカバーされたり踊られたりね、コンペティションで踊られたりとかねする方もいらっしゃるので、そのバージョン、メドレーバージョンでいこうかなと思います。実らぬ恋の歌、ちょっと切ないカマヌ、そしてオオドリというね、マヌオオのこのオオというのは鳥の名前で、もう絶滅してしまった鳥なんですけれども、こうね黄色いね体にちょっと脇にちょちょんって黒い毛が生えている、その毛もねやっぱり羽ですね。毛じゃないね、毛って言わないか羽よく脇毛とか言うとみんなに笑われるんだけどそうそう、羽がね生えてて、その羽もねいろんなレイに使われたりね、王様のマントに使われたりとかねしていましたね。ビショップミュージアムとか行くとそのマントが飾られててねご覧になれますので、皆さんよかったらね見に行ってください。その大踊り、レフアの花の蜜を吸いに来る大踊りとレフアの恋の物語。黄色い羽じゃなくて黒い羽に黄色い羽がちょちょんと。あ、そうか。逆だった。ごめんなさい。そうだった。ジモさんの監修が入りました。今間違えてました。黒い、そうだよね。大踊り、黒の衣装でみんなで踊るよね。ここ間違えちゃまずいとこだからよかった。これカットできないから後で。黒い体に黄色い脇が入ってるのね。脇毛じゃないや、ちっちゃい羽がちょっとずつ黄色いのが生えてんだね。そうだ、そうです。今逆を言っておりました。そんな大踊りが女性なのかな、なんかね例えられてて、レフアの花にこう集まってくるっていうね、そんなラブソングです。では行ってみましょうか。聞いてみてください。カマヌマヌオオー。
ありがとうございました。マヌオオカマヌ、そしてマヌオオのメドレーでお届けしました。ね、カイとホイ、入場と退場の曲みたいなね、よくコンペティションだとメレね、メインのメレがあって、その前にカイ、そして退場のホイっていうのがついて、コンペではね踊られるんですけれども、まあよくこのバージョンも何度も演奏させていただいたことがございます。ありがとうございました。嬉しい。皆さんのコメント、鳥たちの鳥それ読んだ、これ読んだね鳥と言ったらカモメですまあ皆さん鳥と言ったら想像するのカモメですね。カモメの歌もねまた出てきますのでね。はい、黄色い羽が脇に笑ってるはい、そうなんです。美しい歌声が心に響きます。ありがとうございます。素敵でした。歌と声がぴったりです。素敵です。うっとり。ありがとうございます。このバージョンね、マヌオーはね、普段レコーディングではね、キーをもうちょっと低めで歌ってるんですけれども、ちょっとこれはね、オリジナルの多分
キーと同じなんじゃないかな、 CD とナパラさんの。ありがとうございます。あ、和子さん、こんばんは。恵子さんの素敵歌声に癒されます。ありがとうございます。ふみちゃん。そう、長野ね、ちょっと地震大丈夫なのかなってちょっと心配してたんですよ。大丈夫かな。軽井沢今桜満開ですか？いいな、行きたいな。なんか桜を追ってさ、いろんなとこ行きたいよね、咲いてる地域に。ほんまに素敵すぎる。ありがとうございます。皆さん素敵ですねって。ハッピーさん、おー、高井ちゃんかな。そう、配色マヌオーのドレス。そうね。マヌオーにしか使えない。そっか。黒と黄色のこうミックスの衣装でね、結構ね、そうでしたよね、確かね。小池で踊ったかな。はい。じゃあちょっと皆さん、そうだ、乾杯してないなと思って。はい、皆さんなんかお飲み物お持ちですか？今日の乾杯をしましょう。じゃあ、2曲歌いましたけど、今日もよろしく乾杯お願いします。やっぱ暖かくなってくるとなんかね、調子良くなりますよね、体もね。やっぱり冷えは良くないね。もう今ちょうどいい感じですね、ほんと。声にも優しいですね。湿度もだんだんね。でも暑すぎても良くないんだけど難しいけど。地震大丈夫です。ありがとうございます。よかったね。大変な地域の方ももしかしていらっしゃるかと思うんですけどね。はい、和子さん乾杯。日本酒で乾杯。また日本酒でビールの人もいる。いいなね。私はちょっとお湯っていうか左右で我慢しております今まだ。みんな乾杯ありがとうございます。じゃあまた続々歌っていこうと思いますけれども、じゃあちょっとまた景気よくいこうかな。今度はですね「ナカプエオ」という曲を歌ってみようと思います。プエオカヒというのは船の名前なんですね。船のねお話っていうか、船が出てくるんですけど、船の名前がプエオカヒで、プエオってあれですよね、フクロウですよね。フクロウの名前がついてるんですね。で、ネーネーアウカイっていうのが出てくるんですけど、これが渡り鳥のことだそうです。マウイの渡り鳥、イコールその船乗りのことを歌っているそうですが、ちょっと歌ってみたいと思います。
結構結局言ってしまいましたけれども、ありがとうございました。中プエを聞いていただきました。美香子さん、コーヒーで乾杯。夜眠れなくなりませんか？私は結構ね、コーヒー大好きでよく飲むんですけど、意外とね、なんか時間関係なく飲んでますね。夕方とか飲んじゃってもなんか普通に寝てるかもしれない。そう、さっきね、そうそう、マヌオを歌ってる間に、あ、これ話そうってね、思ってたのに、すっかり忘れてしまったことがあります。今日から、あれですよね、マヌオね、ハワイ島の曲なんですけど、あれですよ、メリモナークフェスティバル、今日からスタートしてるはずです。ね、結構お友達でも行かれてる方いて、フラの先生も行かれてるし、ねえ、いいなあとか思いながら、私も一度だけ行ったことがあって、それっきり行ってないんで、どんな感じなんでしょうか。これから週末皆さんも多分配信でね見れますよね。配信で楽しもう。行ってない人は。はい、かっこいい、歌ってみたいけど難しそうですね。これね、ストロークがちょっとね、きっと難しいって思うかもしれないんですけど、ジャカランダンダンとかダンダンダンってね、オラパっていうねリズムなんですけど、これもね練習するとできるようになるんですよ。この間のね第1回目のオンラインレッスンがグリーンローズフラだったんですけれども、コードはめちゃくちゃ簡単で、そしてシンプルに弾くんだけど、もし上級編で今のねオラッパのリズムでやってみたい方は是非チャレンジしてくださいみたいなね内容もちょっと紹介があって、そのオラッパのどんな風にしてるのかを細かく分析した分析してお伝えするということがねレッスンだとできますので、もしねアーカイブとかもありますから、よかったらね是非今までのアーカイブのレッスンだとグリーンローズフラとか、カウルビ表記会とかね、ワイカロワとかグルーパラクアもやったかな。なんかその辺がその今のジャカジャンジャンジャンのリズムを結構かなり深掘りして解説している動画があるので、もしね動画レッスン受けたい方はアーカイブよく買ったらね買ってみてください。送ります。和子さん、うんうんうん。病気で体が思うように動きませんが、自然とリズムを刻んでしまいます。そうなんですね。まあね、ちょっとね気持ちはウキウキねすると心と体がつながっておりますからね、いいと思います。めでもなく行ってみたいですね。もうぜひ行きたいですよね。ちょっと中継楽しみに見たいと思います。じゃあ次にもう一曲ね、4曲目になります。歌ってみようと思う曲は、これはね実はオリジナルソングになります。メロディーを私が書きまして、そして作詞を神保茂さんがしました。これはクウホメリヒバイという歌で、私の家、川沿いの我が家みたいなことですかね。自分たちの住んでいる、家の近くには川のせせらぎがあって、そして、カワセミが飛んでいるっていうねところがあるんですよ。そのねカワセミがね鳥なのでね今回鳥だから取り上げてってダジャレかみたいな誰も反応してないと思うけどはいでね、そのマヌポルっていうのが出てくるんですけど、それがカワセミのことだそうです。ポルっていうのは、青いという意味で、マヌが鳥なので、カワセミってね青いんですよね。もうすごい綺麗な色なの。なんか水色っぽい、ちょっと輝いたようなブルー、あれ何色なんだろう。水色だけどもうちょっと濃いんだよね。何に例えたらいいんでしょうね。カワセミ見たことありますか？結構飛んでて、カワセミがそのうちの近くで鳴き声がねツーみたいな鳴き声がするので、それがするといるなと思って探すと飛んでくるっていう感じで、なんかね夫婦じゃないけど庭で飛んでたりとかね。
でそれをねもうすごいカメラ小僧じゃなくてカメラ親父っていうんですかなんかおじさんたちがなんかすごいこんななんか撃たれそうなこういうなんかこんな大きいカメラレンズをこうみんなぶら下げて構えてんですよ。でその人たちが群がってるとカワセミいるんだなみたいな感じでもうそのね瞬間をいろいろ捉えるのにみんなねきっとね趣味でねやってられてるんだと思うんですけど、そんな風景が春になると見れますね。そんなカワセミも来るし、あとね蛍もね来るんですよね、出るので、蛍が出るっていうね歌詞もあったりとかして、そんな素敵なお家にね帰ろうみたいな、お家へ帰ろうみたいなねそんな歌です。ちょっと伝わってるかどうか。はい、じゃあ皆さんのコメントは後でちょっとねまた読みますけれども、そのオリジナルソングをまだレコーディングもしていないだいぶ前に作った曲なんですけれども聴いてみてください。クーハメーリヒバイ。あいあい浮かお横浜、あいなおなけいき、れれいほかまぬぽる、はむむあえかわい、あいあい浮かお横浜、あいなおなけいき、れれいほかまぬぽる、はむむあえかわい、まいまいかうはえもはるあな、なにかへろあまりえくおめりひばいうるめひからうらいき、まかにおるおる、あわなかなろういき、なぼあいからまいまいかうはえもはるあな、なにかへろあまりえくおめりひばい、わないやめけやろは、あいなおまおまお、もえねいかほぬはろこ、はむむあえかわい、おいまいかうはえもはるあな、なにかへろあまりえくおめりひばい、おいまいかうはえもはるあな、なにかへろあまりえくおめりひばい、くおめりひばい。くごめりひばい。ありがとうございました。オリジナルソングを聴いていただきました。これもねちゃんと発売しないとね CD に残したいなとそろそろ思っております。
もう時間が経っちゃうとね、もうすぐできないとね。はい、じゃあちょっと皆さんのチャットタイムで。はい、マミさん、おラップはまだまだ難しいです。上手くなりたいです。なれるできる絶対できる。うん。もう軽快にね、何にもしないでもパーってこう気持ちよくできるようになるにはやっぱ力抜くことですかね。力抜いてね、力の抜き方をぜひ。裏の公園で見ました。ああ、カワセミ裏の公園にいるんですね。すごいすごい。気持ちはハワイアンです。リハビリでウクレレも触っています。弦を弾き音も出るようになりましたよ。音楽には可能性が秘めています。素晴らしいね。癒されますよね。しかもなんかウクレレの音色なんかそんなにうまいこと弾けなくてもなんかいくつかのコードねポロポロしてるだけでもめちゃくちゃ癒されると思うので、ぜひぜひ続けてください。レイレイさん、幸せの青い鳥、カワセミとホタルも見られるなんて素敵なお家ですねそうですよね。なんかね、自然がやっぱり豊かなのかなね。結構ね、近所田んぼとかあるんで田舎です田舎です。拍手ありがとうございます。美和さん、間に合った。初ヨガレッスンしてきました。初ヨガレッスンなんですか？あのね、先生でね、教えてらっしゃるんですよね。ね、いやもうヨガね、もう私も毎日ヨガやってます。気持ちいいですよね。素敵な曲、癒されました。すべては理解できませんが素敵な歌詞ですね。ありがとうございます。皆さん素敵な曲ですねって言ってくださってますね。またなんか訳詞付きでね出したいですね。いろんなね、ちょっとかなりなんだろう、なんて言うんだろう、これ顔な的なっていうのかな、なんか造語的ないろんな面白い歌詞みたいですよ。はい、ありがとうございます。大好きな曲です。かよこさん、村岡さん、ありがとうございます。嬉しいです。久しぶりに演奏したんで、なんかね、メロディー忘れるね、やってないと。なんか久しぶりにちょっと歌い始めたんですよ、こう見ながら。したら、これなんだっけみたいな。他の曲と混ざっちゃうぞ、みたいな感じで、オリジナルでも忘れていくので危ないです。ちゃんと歌い続けなければ。はい。はい、じゃあ、続いて歌っていこうかと思うんですけれども、いろんなね、そのマヌが出てくる、鳥が出てくる曲を探していって、きっとまだまだいっぱいあると思うんですけど、ちょっとね、これは歌ってみたかったなっていう曲をいくつか今回チャレンジもしてるんですよ。初めて歌う曲とか、コエもね1曲目歌ったのもね今日覚えたっていうか昨日から覚えたんですけど、結構意外と難しかったみたいなふわりが。で、次の曲もね今日ちょっと初めて歌ってみようと思うんだけど、これですね。この英語の歌で、皆さんきっと知ってる人多いと思うんですけど「Lovely Full Hands」っていう曲です。この曲もちょっと1番の歌詞に鳥が出てくるというかね、表現が出てくるんですけどね「Lovely Full Hands」素敵なフラの手で、このね優雅な鳥のように、このモーションがね、フラの手がね鳥のモーションのようで、まるで海の上を飛ぶカモメのように滑らかに見える、そんな素敵な、あなたみたいなね、そんな曲でございますね。カモメ出てきましたよさっきねカモメですって言ってた方いらっしゃったけども、ちょっとじゃあ歌ってみようかと思います。とっても可愛い歌です。バンプでいこうかな。Lovely hula hands, graceful all the birds' emotion, grinding like the girls over the ocean. Lovely hula hands, Korima Nanie. Lovely hula hands, telling of the rain in the valley.
I can feel your soft caresses of your hula hands, your lovely hula hands. Every little move expresses, so I'll understand all the tender meaning of your hula hands. Fingertips that say aloha. Say to me again, lovely hula hands, Kolimanani. I can feel your soft caresses of your hula hands, your lovely hula hands. Every little move expresses, so I'll understand all the tender meaning of your hula hands. Fingertips that say say to me again, I love you, lovely hula hands, Kolimanani. Say to me again, I love you, lovely hula hands, Kolimanani.ラブリーフラハンス歌ってみました。ありがとうございます。すごい可愛い歌ですね、これね。楽しい。ちょっとレパートリーにしようかなみたいな。はい。そうね、ちょっとね今日はまたいくつかお知らせがあるんですけれども、この「ラブリーフラハンズ」を歌っている間にちょっとこのお知らせをしなければとまず思った、ものがあるんですが、発表がありますみたいなちょっとなんとですねこの曲もねレコーディングされていますよね。ウクレレの神様、ハーブ太田さんね、太田さんの息子さんのハーブ太田ジュニアさんがまたね5月に来日をされるんですけれども、なんと5月の10日の土曜日にりょうけいさんの主催のリケズユクさんってね、ウクレレスクールタモプラーザのリケズユクさんが主催のライブが、ハーブ太田さんジュニアさんのライブがタモプラーザで行われます。ピープルワイズカフェさんというところで開催するんですけれども、なんとジュニアウィズケイコというライブを組んでくださいました。ギャーパウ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 みんな拍手。なんとですねジュニアさんと私がコラボをするということになっております。どうなるんでしょうか。ジュニアさんとはですねジュニアさんが来日してなんかたまたま会ったっていうかライブでね会ったり見に行ったりとか、もちろんねライブ行ったりとかする時にちょっと顔を出したりすると、なんか結構歌ってよみたいな感じになったりとか、何かしらコラボっていうのは何度もしていて、前にもねゆけずさんがジュニアさん呼ばれてライブ見に行った時にもなんかいたみたいな感じで歌ってよみたいな感じになってでステージに一緒に立つことはねあったんですけれども、こうしたきちんとした形でね2人でライブをさせていただくなんていうことはものすごい光栄なことで初めてのことで、何をするのかすごいね緊張していますまだ何にも決まっていないし、ちょっと当日までどうなるかわからないところはあるので、その辺を含め楽しんでいただくライブになると思います。このちょっとなんかハワイアンスタイルな感じの、なんかお庭でねカニカピラしてるみたいなね、その音楽をセッションしてるみたいなね、そういう雰囲気のなんか和やかな感じでねできればいいなぁなんて思ってます。で今ちょっとチケットが絶賛発売中になりましたので、よろしければ情報をねさっきのまだね詳細欄にライブの情報を載せてるんですけど、今 YouTube の下の、まだ載せてなくてですね、5月10日って日にちだけ書いてあると思うんですけど、ライブが終わった後にちょっと載せますね。
そして私へのご連絡でもいいですし、チケット取りたいですっていう方は多分早いもん勝ちで多分生徒さんもねいっぱい取りたいと思うので早いもん勝ちだと思うんですけど、よければ興味のある方はぜひチケット取っていただけたらと思います。皆さんありがとうございます。キャーすごいですって、素晴らしい、すごい素敵で書いてくれてます。嬉しいです。ちょっと、コメントを遡って全部を見たいと思います。ぜひレコーディングしてください。大好きな曲です。はい、ラブリーフラハンズ。20年くらい前にフラで習いました。高校フラ甲子園で課題曲にも選ばれた。そうだったんですね。ちょっとそれは見逃してましたけれども、やっぱり踊ってる方多いですよね。鳥の歌だったんですね。楽しい曲だって。鳥のねちょっと表現が出てくるという感じですかね。ジャズっぽくて素敵な曲ですね。ねえ、これいいですよね。ねえ、なんか私も好きになっちゃったこの曲。ありがとうございます。さあ、ちょっとまたその他のお知らせもあるので、それはまたもうちょっと後にしたいかなと思います。では続いて、お届けしようと思う曲は、毎回ねYouTube ライブで1曲は日本語シリーズをお届けしているんですけれども、今回もその、フラが踊れる大役本より、神保茂のフラが踊れる大役本より1曲お届けしようと思います。これはねフラレアさんでずっと録音させていただいているね、それこそ良慶さんと2人で演奏してるんですけど、そのシリーズでね今回のフラレアね、今発売中フラレア5月号、こちらがなんとですね100号、パチパチパチおめでとうございます。フラレア100号記念、皆さん買いましたか？ぜひぜひね。もうこのまた表紙も素敵なんですね。これね、もうおフラの情報いっぱいみんな、読んでますかね。この中にね今は昔は CD がここについてたんですけど、今はねなかなか CD というよりも配信とかね、そういう人も多いと思うんですけど、配信ダウンロードでここにね袋閉じがあってね、この中にねダウンロードできる QR コードが、期限があるのでね早く買わないといけないねこれね。でまた稽古良慶のね楽曲が100号にはカノホナピリカイをなんと日本語で日本語でどうなるんだみたいなね。この間歌ったんだっけな、前回カノホナピリカイ歌っちゃったんだっけ。そう、それがねちゃんとした良慶さんの演奏も入ったものがありますので、これもぜひお求めください。フラレア100号おめでとうございますということで、その今日は、だいぶ前に録音したやつ1曲歌おうかなと思います。ミッキーさん、マヌを表現するフラのハンドモーション大好き。マヌこの私もなんかマヌって踊る時なんか気持ちいいんだよね。わかります。じゃあ、日本語シリーズは、ハワイ語と日本語と交互にちょっと歌ってみようかと思うんですけれども、カピリナ、鳥の曲といったらもうこれですっていうね、もう一曲だと思うんですけど、カピリナを歌ってみようと思います。この曲は、あれですね、ラーイエイカバイの伝説ですね。美しいね虹の女神ラーイエイカバイに会いにカウアイ島のカウアカヒアリーさんがね向かうという伝説をもとにした曲になります。フランク・ウェットさんのね曲ですけども、最初に3つの鳥、3種類の鳥が出てきます。1つ目はエレパイオが鳴いたらその向かう準備を始めます。そして夜が更けてねアパパネという鳥が鳴いたら私は出発します。そして夜明けにイービポーレナというね鳥が鳴いたらあなたの前に姿を現すでしょうみたいなね、そんなもう大人気のフラダンサーに大人気のカピリナを、ハワイ語日本語でお届けしようと思います。聞いてみてください。
しゃべりテレパイを受けてゆくその夜にさえずるパパパねその声の美しさ結ばれる二人結ばれる二人ロヘイヤイケアオヘメレコカイビボレナエイヤエカワヒネハリハリヤマイエナマヌオカピリナアカウアオカピリナアカウア聞こえる夜明けの歌声はイビポレナやってくるあの人が導かれて鳥たちに結ばれる二人結ばれる二人オカピリナアカウアオカピリナアカウアカピリナをお届けいたしました。ハワイ語日本語バージョンいかがだったでしょうかちょっとねわかりやすくていいですよね。このカピリナ、こんな曲だったんだみたいなね全く知らない方はね思うかもしれません。これね訳詞がそのまま踊ってもね順番が違わないようになっているのできっと皆さん違和感なく1番の振りを、ね、もう一回踊ればぴったりはまると思いますのでよかったらね日本語バージョンでも踊っていただけたらと思います。カピリナ好きっていう人多いですねやっぱりね。日本語もいいですね。大好きな曲、素敵な歌声で嬉しいです。カピリナ弾けるようになりたい。そうですよ、もう弾きましょうよ本当にウクレレぜひぜひ楽しいですよ、弾いて歌えるのもね。そんなこんなでそのレッスンがですねまたウクレレレッスンの第2回目、開催します。次にそのね課題曲歌ってみようかなと思ってるんですけれども、そう今ね1曲目グリーンローズフラでした。そして2曲目はホロホロカーというね曲になります。ちょっと徐々にねちょっと難しくなってくるような感じになるので、まだ2回目なので結構シンプルなコードだけで完結できるように、作ってます譜面は。なので初めての方とかねちょっとチャレンジしたいなという方もウェルカムウェルカム今からでも間に合いますのでぜひお申し込みいただけたらと思います。レッスンの日にちはいつだっけとか言って来週4月の27日、今度の日曜日です。オンラインレッスンの開催するのは4月27日の朝の10時半から1時間ほど
レッスンタイムあります。その前後ね、リアルタイムの方はその10時ぐらいからも入っていただいて、ちょっとお話ししたりとかみんなでお話ししたり、終わった後も質問タイムとか感想タイムを設けてますので、ぜひリアルタイムでね出られると楽しいと思います。でもしその日ダメでもアーカイブレッスンがありますので、レッスン終わった後に翌日には動画を皆さんに送らせていただいてますので、そちらも期限を決めてないのでいつでも見れるようになってます。よかったらご参加いただけたら嬉しいです。ね、結構ね作者について深掘りしたりするのでね、きっと皆さん歌が身近にね感じられるんじゃないかなと思いますので、ぜひぜひ。ちなさん、カピリナ初めて聞きました。練習曲にしたいと思います。ぜひぜひぜひ。結構ねコードはめちゃくちゃシンプルですね。今はキーはね D で途中でバッて転調するんですよ。E にしたんですけど、私はそれちょっと難しいキーかもしれないので、ちょっと下げたりするとすごくねめちゃくちゃ簡単にシンプルで弾けます。リズムのね感じをどう捉えるかがちょっと難しいところかもしれませんけれども、ぜひぜひチャレンジしてみてください。恵子さんが歌うと素敵さが増しますだってね。恥ずかしいみたいなありがとう。ハワイ語と日本語のカピリンナも良いですね。日本語が可愛い。そうですね。ストレートでね結ばれる2人とか、なんかこれすごいハマりがいいですよね、この曲。日本語ね。めちゃくちゃ好きですこれ。こ姉さん、カピリナ大好きです。癒されました。ありがとうございます。ということでちょっとねだいぶ時間が経ってきておりますけど、終盤に入りたいと思うんですけど、その今ねちょっとご紹介させてもらった次の、レッスンですね。レイレイさん、レッスン本当に楽しいですだって。嬉しい。レイレイさんも受けてくださってるんですけどね、楽しんでくださって、感想もね後から皆さん送ってきてくださったりして嬉しいんですけども、次も楽しいですよ。じゃあその次の課題曲を演奏してみようと思います。ちょっとねアレンジは違う感じにはなると思う。アレンジというかキーとかがちょっと変わるかもしれないんですけど、今日はちょっとライブバージョンということで、ぜひ、鳥ではない歌でございますけれども、ドライブの歌なんで車ですね。ホロホロカドライブの歌です。ちょっと一曲挟ませていただきます。聞いてみてください。ホロホロカVaikka holo holo kaa, on jännä kahuilla lavea lilo. Kuaku oe ja paupono, na hua helve kauanna. Vaikka holo holo kaa, on jännä kahuilla lavea lilo. Kuaku oe ja paupono, na hua helve kauanna. Alawaiho oe maka au au, huanna kammakani hele ululu. Mea ole kapina me kaihona, mennä kike alanui. Alawaiho oe maka au au, huanna kammakani hele ululu. Mea ole kapina me kaihona, mennä kike alanui. Pakkapakonan e akkamahina, akvale no ikapae o pua ei kaua ikapale na pau, ahuliha imai kaua. Pakkapakonan e akkamahina, akvale no ikapae o pua ei kaua ikapale na pau, ahuliha imai kaua. Aina koe hieku ulei, ke huli hoi nei kaua. Stepan sa Gaspar goi my way, ke oni nei ka huila. Aina koe hieku ulei, ke huli hoi nei kaua. Stepan sa Gaspar goi my way, ke oni nei ka huila.
お届けしました。ちょっとアップテンポでお届けしておりますけれども、レッスンの時にはすごくゆっくりからシンプルにやっていきますので、それからプラスね、できる人はもうステップアップみたいな感じで構成してますので、ぜひご安心いただければと思います。次回のレッスン課題曲をお届けいたしました。ご参加お待ちしております。 CM タイムマハロマハロマハロ、素敵、楽しい曲ね、楽しいですよね。ドライブデートの歌なんですよね、これね。ちょっと内容は、またレッスンでお伝えしたいと思います。明るくていいですねみかこさんありがとうございます。そうなんですよね、明るい曲楽しいですよね。もうしっとりした曲歌ったりするのも大好きなんですけど、明るい曲もテンション上がります。さあ、じゃあもうそろそろね、あと1曲で終わりにしようと思ってるんですが、ここで、次回のねライブのお知らせをしたいと思います。近いライブがですね、4月の29日の祝日火曜日、昭和の日かななんですけど、ロコモコサンセットイベントがあります。もう本当に一日中いろんな素晴らしいアーティストがたくさん出るイベントになってます。渋谷のねストリームホールというところでね開催するんですけれども、ネイサン・アベアさんとかもねいらっしゃいますよね。で、そこで私は、3時半ぐらいに稽古のステージが1個あります。でその後かな、4時40分からなんとクムフラマウイ島のクムフラの、鎌川コナさんがね来日されるんですけれども、その鎌川コナさんのトーク&ライブというのがホールの方でね開催されます。そちらでちょっと演奏するんですけれども、その演奏にちょっと加わるかもしれません。一緒にご一緒させていただく可能性があります。南由紀子さんとか牧隆二さん、そして神保茂さんと、ご一緒する予定になってます。よろしければ皆さん遊びに、渋谷です。渋谷の街に繰り出しつつ遊んで一日ハワイ三昧いかがでしょうか。そしてその翌日に、4月の30日の水曜日、こちらは平日になるんですけれども、スリーティタスをライブを開催します。この3の3人は、私恵子、あとは小賀まみなちゃん、そして、バレエのよしこさん、よっちゃんと、この3人もうそれぞれが今ハワイアンシンガーとしてもね、フラダンサーとしてもお二人なんかはすごい活躍されているんですけれども、その3人のねユニットライブがあります。これがなかなかねもう好評でして、今回何回目だ、もう5回目ぐらいになるのかななんですけど、一部はねハワイアンとかをやるんですね、普通にね。で3世のハーモニーもすごい聴いていただきたいんですけど、2部がねちょっと3人にとってもチャレンジをしていこう、ちょっと何かを超えていこうみたいなテーマで最初始まってて、最初はなんかまみなちゃんがなんだっけ、スプリームスごっこみたいのがしたいとか言って始まったんだけど、なんかだんだんアイデアがね3人のアイデアがねエスカレートしてってねどんどんやってみたいことをチャレンジしていくみたいな、歌ってみたいことをやってみるようなね感じになってきて、もう本当にディスコの曲とかもうみんなこんな感じでペンライトみたいな感じのノリで急にガラッと2部変わります。もう表現もう衣装もメイクももうとにかくすごい感じになってます。もうちょっとどこまで行くんだろうみたいな目指すところが分かんなくなってきてるとこもあるんですけど、でねテーマがね今回また違ってね、ちょっとこれは言わない人なんですけど、今までやってた雰囲気とまた違った楽曲をたくさんチャレンジ、もう新曲ばっかりなんで毎回ね結局新曲になっちゃうんだけど、それをお届けする予定なので、よかったら皆さんペンライト持ってうちわとか持って遊びに来てもらえたらすごい嬉しいです。もうまだチケットというか席があるんです。はい、ちょっとゴールデンウィークのね
中ということもあるのか、なかなかね皆さんご都合つかない方も多くてね、なんか珍しくチケットがまだありますので、よかったらお問い合わせください。絶対楽しいので弾けましょう、皆さんで。はい、ぜひぜひ。そしてですね、5月もちょっと次のライブまでのお知らせで、5月の9日の金曜日に、これはちょっとお知らせというかね、もう報告みたいになっちゃうんですけど、千葉の市川のプーホノワさんというハワイアンレストランで、私は初めてねライブさせていただくんですけど、ケイコウィズウルベヒ、いつもねフラのいろんなところで演奏しているこの3人がですね、なかなかライブをやることないのでやってみようということで、開催することになったんですが、なんともう満席です。ごめんなさい。告知する前にちょっと口コミでちょっと言ったらもうすぐ満席になっちゃったんですよね。なのでちょっとまた改めて千葉の方でも開催したいと思います。ですのでぜひぜひ。でも千葉のライブがねまだね6月の1日とかにね幕張のアロハフェスティバルに出るかもしれないので、それ出れますので、そちら6月1日も千葉行きますから、皆さんよかったら。はい。で、あとは5月その次の日のさっき予告したリケズユクさんの主催のハーブウォータージュニアさん with ケイコがタマプラーザのピープルバイズカフェさんで、夕方の6時オープンで6時15分にはもうスタートしますので、ぜひ皆さんお早めにお集まりいただけたらと思います。こちらはチケットが予約が開始された今日開始になったので、気になる方はお問い合わせメッセージいただければと思います。そしてその翌日はなんと、5月11日の日曜日は国分寺のウクフェスに今年も出演させていただくことになりました。武蔵国分寺公園で、丸一日私走り回ってます。11時からソロライブです。野原でね野原でっていうか本当に気持ちいい場所なの。カピオラニ公園みたいなの。すごい気のいいね武蔵国分寺公園で一人で歌います。11時とあと3時にライブを30分ずつかなやります。でその合間になんとワンコインワークショップウクレレをやります。500円で30分のレッスンが受けられるという、なんというお得なウクレレと歌のワークショップをやっちゃいます。それも野原でね、野原じゃないか武蔵国分寺公園でね。で12時とお昼の12時からと14時2時から30分の枠。だから11時にライブやって12時にワークショップを受けて2時にもう一回ワークショップ受けて、多分違う曲にすると思うので、その後3時に締めのライブを見るという、なんならみんなも出ちゃおうみたいな、一緒に弾こうよみたいなノリで行こうと思ってますので、この日ご都合よろしければ武蔵国分寺公園にお集まりください。お会いできるの楽しみにしてます。はい、ここまでざっとでYouTube ライブは5月の19日の月曜日にしたいなと思っております。皆さんよろしければまたお集まりください。はい、すごい早口で喋ったちょっと水飲もう。さあコメント読みますね。大好きな曲なのにかなり昔に習ったのでフラの振りを忘れましたそうだ、私もねこの曲保育で踊ったんだよな。なんかちょっとうっすら覚えてるほろほろかーってね、かわいかほろほろかーみたいな、この車の車輪みたいな。すみません、タイヤ生さん9月9日のね市川ね、そうなんです。ちょっとね告知もねしようと思ってフライヤー作ってるうちに満席になっちゃったんですどういうことっていう感じなんですけど、はい、レイレイさん幕張ぜひ来てください。フラットのねコラボでね演奏しますので、これもウルベヒで出ますので、ぜひぜひまた詳細をアップしますね。和子さん実家です出遅れましたまたやります。プンホナーさんで。モンキーディスコさんこんばんは、ありがとうございます。はい、ともさん国分寺今年は行きたいかったけど東京にいないのか、残念。
ね。またご都合合う方はぜひいらしてください。では、はい、最後に落ち着いてベラベラ喋りましたが、一曲お届けして今日締めたいと思います。皆さんお集まりいただき本当にありがとうございました。今日はテーマがマヌ、鳥で、ホロホロカ以外は鳥の歌だったんですけども、次もね鳥の表現出てきます。春になるとなんだかねこの歌を口ずさみたくなるんですね。結構何度も歌ってる曲ではあるんですけども、素晴らしいこの世界ケアオナニを歌いたいと思います。空を見れば鳥たちがね飛んでいる、下を見ればたくさんのお花が咲いてて、山を見れば木が生い茂っている、海には魚たちがいてっていうね、なんと美しいこの地球という歌でお別れしたいと思います。ケアオナニ。ヘメレの仲間り。皆さんありがとうございました。はい、本日も最後までお付き合いいただきまして本当に本当にありがとうございます。楽しんでいただけましたでしょうか。拍手ありがとうございます。和子さん、今宵も癒されました。ありがとうございました。タイヤ水曜さんありがとうございます。ビッキーさん、今宵も素敵なライブをありがとうございました。大川さんありがとうございます。はい、皆さん拍手や手振っていただいてパチパチパチありがとうございました。さあ次回のテーマは何にしようかな楽しみにしていてくだされば嬉しいです。はい、皆さんどうもありがとうございました。今日もありがとうございました。レイレイさんありがとうございます。みかこさんありがとうございます。サミーさんありがとうございます。やすこさんも、小沢さんもありがとうございます。ともさんも、和子さん、ともさん、ともアロハさん、しなさんありがとうございました。明日からも頑張れます。嬉しいな。そう、千尋さんのイベントがありましたね。行ってみるかな。そうですよ、そうです。ぜひぜひ来てください。ロコモコ3世とね、はい、一日楽しいですよ。あこ姉さんもありがとうございます。癒されました。ありがとうございます。また次回もお願いします。さあなんかちょっと名残惜しいですけど、最後にじゃあ皆さんと大きなエアハグでお別れしたいと思います。今日もありがとうございました。ハグ。あ本当にありがとうございます。
また、梅ちゃんさん、梅垣さんもありがとうございました。アーカイブも残りますので、遅れてご参加の方もぜひぜひゆっくり、また楽しんでライブ何回も見ていただけたら嬉しいと思います。白井さんもありがとうございます。マハロの色は、ハグ。ではではでは、また次回のライブまで皆さんお元気で、いらしてください。安子さんもありがとうございました。じゃあ皆さんさようなら。マハロー、アフイホー、バイバーイ。